ぜひお越しください。大阪城ホールでお待ちしてます。歌謡曲って何十年経ってもふっと口ずさむだけで思い出が蘇るじゃないですか。どうぞ安心してみんなで大いに歌いましょう。そして4月9日大阪城ホールでお待ちしてます。